9分でわかる手取川の戦い。3、能登半島の多くの城を陥落させた謙信ですが、越後の国が脅かされているということで一旦越後の国に戻ります。謙信不在の間、長綱面は奪われた城を取り戻します。ところが謙信が戻ってくることを知ると、取り戻した城を全て捨てて再び七尾城に立てこもりました。当時の畠山氏は当主が幼すぎるため、実権を家臣たちが持っていました。その家臣たちの間で新上杉派 VS 新織田派となっており、まとまりがありませんでした。新織田派の綱面は籠城して織田の援軍を待つ体制を貫こうとしますが、新上杉派の遊佐継光は謙信に降伏したいと思っていました。